そしてね、最近の近況トークなんですけど、はい、DXTeen が、はい、発表されましたね。イエイ。 DXTeen、ラポネボーイズっていうね、うん、後輩ではないんだけど、なんて言うんだろう。そうやな、確かにそうやな。そのラポネの、まあ、僕たちの事務所のね、練習生みたいなのがいた。まあ、新たなグループが。そう、それです。そう、新しいグループができたんですよ。はい、できたんです。この間ね、記者会見やってたんですけど、うん、あれ、ハンドサイン見た。あ、ハンドサイン。あのね、ちょっと難しいやつ。リスナーの皆さんには伝わらないんだけどね、こうやるの。結構ね、特徴的な、そう、ポーズなんだよね。そう。俺もう、写真見て、すぐさま真似した。あ、すごい、ポーズやってると思って。まさやくんとかもさ、それで写真撮ってたからさ、うんうんうん、あ、これか、みたいな。いや、なんかすごい、なんか嬉しかったな、うんうんうん、新しいなんか仲間ができてね、うんうん、確かに確かに、なんかちょっとね、一回ね、挨拶させてもらったからね。そうそうそう、したんですよね、うん、新しい韓国でね、そうそうそう、新しく加わった2人とも少し話して ね、うん、翔太郎くんと太一くん、そう会った時、なんか大人っぽかったくない？ちょっと落ち着いて雰囲気があった。落ち着いてた、うんうんうん、ね、うん、落ち着いてた。で、ジンがな、めっちゃなんか先輩風吹かしてた。そうそうそう、そうだよ。そうだわ。あれ、な、DXTeen の中では、うん、ジン、年齢的に最年長なんだよね。そう。そうだからね、なんか面白かったよ。お、元気ね、みたいな。ラポネボーイズとして、2ヶ月前からラポネに入所させてもらいました。うわちょっと気づかなかったら寝ましたね。ジンって誰、俺ら的にはマンネだ、ね、めちゃめちゃ先輩感出すやん。見たことないジンが見れたからな。いつも見ないジン。面白かったわ。ジンが先輩の立ち位置になったらこういう感じなんや。それも可愛かったね。またなんか会って話できたらいいよね。ねえねえ、確かに確かに、うん、最近ね、一人ずつ一日こう一日ずつこうコンセプトトレーラー、そう、個人のトレーラーが出て、うん、出てるね。めちゃめちゃなんかいい感じに仕上がって、いい感じ、ね、なんか映像がすごいいい感じに仕上がって綺麗よね。見るの楽しい。めっちゃかっこいいやんと思って、うん、すごい。なんか噂によればゲームめちゃくちゃ強いらしいです。ゲーム、うん、DXTeen。 へー。そう、なんかね、たまにナルと電話するときがあるんやん、うん、はいはい、でそのときになんかケンとかもめっちゃ強いよとか、なんかそのときケンも横にいたんかな、そのときで、なんかその、ユダイくん、ボコボコにしちゃうからすぐやろうやめっちゃいいっすやん、うん、だからちょっとね、今度ね、倒しに行きたいなと思ったいいね、いいね、楽しそうね、うん、ちょっと先が楽しみですね。はい、はい。